人、あの人みたいな、こう覆いかぶさるように前出てくやん。あ、ダメダメダメ、膝が上がってこない。セットしたとか膝が上がってこない。覆いかぶさったらまた次跳ね返るときにさ、覆いかぶさった方向に跳ね返るように帰ってかなあかんやん。水平に前後したら後ろに船進めるから後ろに行ったらいいのに、覆いかぶされるようになってるから覆いかぶさないと違うから上に蹴ってんねん。多分船もっとまっすぐ進められるはず。もう東レのコーチ俺しようか、お金もらってあんな教えてないよ多分。だから負けるだよね。そしたらやることあるからさ、こっち連れていかなくていいよね。あの一社から言うてることですかね。シングルのいいところはあのそいつの動きが露骨に筆に反映されるから、まあ、分かりやすいですね。でも8やったらもうちょっと難しいやん。なんでやねんみたいな。 それぞれの攻撃を俺知ってるから8分かるけど、もうほんま知らんやつが機体があっとったらちょっとそれ見つけ出すまで、まあ、10分くらいかかるかもしれないな。あいつこうで、ああこうだけどもろもろ見てるみたいな。まああとさ、こうなんか一つ端っこの方寄ったら波こっちあんま広がらへんやん。やっぱそれもまあ手段だと、こっちはガー行くよ。6番蹴り戻ってんな。6番はい、あっちやる。鈴木しっかりキャッチで1枚トップで1枚入れてこう。こう取りながら言え、はい、あ、ちょっと入る、入っちゃう。続き1枚出て、遅い遅い。お前、お前いいよ、俺取止めるときどこ？あの、はい、これか、はい。